骨折何して骨折したの？家で、あのベッドに行こうとして、ちょっと暗かったの、うん、ベッドに行こうとして、ベッドにダイブしようとしたら、思いっきりぶつけてダイブの勢いでって、まあ、あのダイブの勢いっていうか、ダイブしようとしてちょっと足早になったの。あ、ダイブの加速、あの加速、ちょっと加速で足見つけて、病院行ったら、前日3回です。やばいよね、やばいよね。3ヶ月どうする？試合じゃないの？いや、出るでしょ、それは。だってエースだから。エース？443だけど。エース今最下位じゃない？出ざるを得ないでしょ、それは。じゃあこれ、あの、あげるんで。あ、はい、ちょっともう一冊持ってきますね。勉強してほしいです。の宣伝のために、ね、はい、勉強してください。まあ、あの堀さんと話したとこ載ってるんで、ちなみに。あの、堀好きでちょっとやったもの、こちら。実は。あ、すいません。あと、これも。角川さんから出てるんです。ああ、ちょっとあるんでこっちに向けてもらって、はい、はい、お願いします。こっちは竹芝吾、そうです。こっちが角川、はい、から、はい、はい、見て、冥府の麻雀、はい、いいですね。漆黒の強者、黄金の勝ち筋、はい、はい、です。好評発売中ということになっておりますので、でも今総合1位、はい、あ、違うわ。ヒサトさんが1位だったんですね。だから1位を今ヒサトさんにしました。ちょっと前まで、あの、1位で俺36位だったから、ちょっと焦って。メイフ。メイフ。来年。来年。メイフ36位。36位。1回も出てない。0ポイント。0ポイント。勉強してください。分かった分かった。ちゃんとあの堀好きの部分も扱って、扱ってるっていうか、それはもうパクリっていうか、じゃじゃじゃ、堀さんが言ったのもどうかちょっと分かんねえなみたいな感じで取り上げて、はい、取り上げてくれて、